こんな大きいのにどうしますか？これ寂しい。寂しい、大丈夫？ちょっと。はい。さん。まあ、めんぼしゃんね。こんな顔してるの。かわいいおめんぼさんですか？実は。母さん。リコさん。
リコさん。おお、リコさんですね。よし。はい、お利口さん、お疲れ様。はい、じゃあ、お利口、おしまい。おしまいでございます。頑張ったね。偉い偉い。ありがとうございます。お気をつけ